大竹市立大竹小学校で地元の魅力を調べ新聞にまとめて発表する大竹の秘密発表会が行われました。発表したのは5年3組の児童32人です。自分たちの住む町の中で気になることや興味のあるものをインターネットや図書館などで調べたり、地元の人にインタビューをするなどの取材を重ね、1人1枚の新聞にまとめました。5年生は去年の5月から総合学習の授業で大竹小学校の秘密について調べ、下級生や保護者の前で発表してきました。自分たちが知らないことを伝えるための方法や過程についておよそ半年間学んできた児童たち、今回の発表はその集大成となります。児童らは大竹市の企業や歴史、恒例行事などについて調べたことを4つのグループに分かれて発表しました。僕は大竹海軍潜水学校のことについて新聞に書きました。海軍潜水学校に関わる人の思いの文章などがたくさんあったので調べやすいと思いました。大竹海軍潜水学校の不思議を調べて僕が考えたことを発表します。山中壮次さんや今泉一郎さんの戦争は嫌という気持ちが分かりました。そして埋め立てでなくなるはずの海軍潜水学校がモニュメントとして残っています。これも戦争は嫌という思いだと思います。僕も戦争は嫌です。なのでこれからも残ってほしいと思いました。私は手すき和紙について調べました。なんか自分が調べたいことが思うように出てこなかった時が難しかったです。もうとにかくめちゃくちゃ調べて、それに似たやつとかも見つけて、まあ、観点を変えていったりしました。大竹の手すき和紙は昔は盛んだったけど今ではあまり盛んではなく後継者もいないことを知って、手すき和紙は大竹の大切な文化、そして広島の大切な文化でもあるので、自分にできることを見つけて積極的にやりたいと思いました。自分が伝えたいことをしっかり伝えられたので良かったと思います。大竹はなんか廿日市の宮島と岩国の錦帯橋に挟まれているから人も来るんじゃないかなと思ったから、もっとアピールしてほしいなって思いました。やっぱりいろいろな人に分かるように教えることが大切だと思います。伝えるとその出来事が受け継いでいくことができるので、できることはやりたいなと思いました。調べたことを相手に伝えることの難しさを知り、児童らは改めて伝えるという意味を知りました。広島市西区鈴ヶ峰、並んだ地蔵の中から8体を選び持ち運ぶ男たち。これは昔の風習を聞いた青年会が復活させ継続している行事なんです。その風習とは嫁取り地蔵。昔結婚した夫婦を羨ましがった地元の若者が結婚式の日に家の前に地蔵を置いて帰った風習で、この日は古田青年会のメンバーがその習わしに倣って地元のメンバーの家に地蔵を置いて帰りました。お嫁さんがここへ嫁に来て、まあ、末永く家に居つくという、お地蔵さんは8体、これは末広がりというんで、まあ、縁起のいい、まあ、お地蔵さんという意味があって、嫁さんと姑さんが共同で
この前掛けを縫うて掛け替えて、そして元へ戻すと。結婚したのは青年会のメンバーでもある川原さん夫妻。何も知らされず帰宅する親族は玄関に並んだ地蔵を目の当たりにしました。何じゃこりゃすごいお地蔵さんが。この言われは知っとってやったんですか。いや知らないです。あ、知らない。はい。あ、そうなんです。どこから来てるのかしら、このお地蔵さんたちは。後日青年会のメンバーから風習を聞き、奥さんとなったしおりさんとお母さんの和代さんが共同で前掛けを完成させました。嫁取り地蔵の風習が行われたのは10年ぶりということで、青年会で活動しながら風習を知らなかった和代さんは地元の習わしを肌で感じることとなりました。すごい重かったんですって。あれ、これ何がついてるの。虫さん、なんか預けとんの。いや、もうなんかたまげましたね。町内の人たちが自分たちのこう将来の結婚の幸福とかを願って、そういう風にたくさんの恋をお地蔵様に守られるようにって運んできてくれるっていうのがすごい嬉しかったです。家族と青年会のメンバーで最後は元の位置に地蔵を返した嫁取り地蔵。結婚した家族と地域の絆、両方を深める行事となりました。